どうも、アイジュース。今回はですね、勉強法とか勉強時間、例えば夜勉強した方がいいのか朝の方がいいのかとか、どのぐらいの勉強したらいい、まあ、中学3年生だったら毎日どれぐらいやった方がいいんですかとか、その勉強時間的なところについてね、ちょっと思ってることを話していこうと思います。で、先に言っておくと、もちろんその勉強法とか勉強時間にベストアンサーなんでね、最も最適な答えなんてものはないので、自分の一意見です。自分の生徒にやらせてたりとか、自分が実践したことを話すだけなんですけど、きっとね、うちの優しい先輩方がねコメント欄にも書いてくれてると思うので、まあ、それも合わせて見てみてください。では早速ね、ホワイトボードを今回使ってね話していこうと思います。で、例えば、塾がある塾がない方とか、部活がある部活がないとかで、その家で自分がその好きに使える時間、絶対的なさ時間が変わってくるじゃないですか。だからその辺も少し踏まえて話していきたいんですけど、全ての方、学生に自分が当てはまるテーマとして言っているのがこの分割です。分割っていうこのキーワード、ちょっといつもよりね映ってるかな、大丈夫かな、はい、これキーワード大事にしてください。で、何かっていうと、勉強時間を分けます。分割するんです。例えばじゃあ平日ね、みんながじゃあ1日2時間家で勉強する時間を確保できるとします。それを2時間一気にブワッてやるぐらいだったら、1時間かける2、1時間と1時間、もっと言うと30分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 で4分割みたいな風にうまく分割してやっていってください。で、例えばその分割して勉強してほしい時間が、まず、メインのが1個あります。まあ、詳しくは後で話す。メインで勉強する時間が1個で、もう1個が、これはね、もう部活がある子ない子いろいろあると思うんですけど、帰宅後、つまり学校から帰ってきた後ですね、帰宅後とメインと、あともう一個が、寝る前ですね。基本的にこの3箇所、本当はもう1箇所あるんだけど、もう1箇所後で話します。この3箇所を分割して必ず時間設定をするようにしてください。で、例えばですね、じゃあさっき言った2時間ある方であれば、帰宅後、これ合わせなくていいんだけど、例え話でね、30分、メイン60分、寝る前30分、まあ本当は寝る前30分いらんな、ここ多分10分とかでいいわ。で、他の分に配ってもいいと思うんですけど、こういうふうに分けていきます。なので、部活があったりする方はその2時間も取れないじゃないですか。それがじゃあ50分しかないと、まあ、もっと30分しかないっていうんだったら、ここを、10分、メインを15分、寝る前を5分。こういう感じで、この3箇所は変わりません。帰宅後、メイン、寝る前は変わらないんですけど、自分が持ってる時間配分をうまく配分してください。メインが一番多めです。寝る前が一番少なくて構いません。いいかい？こういう感じで設定する。で、次にじゃあ何をやるかっていうところの内容の部分ですね、になるんですけど、まず大事なのはメインです。ここから考えていきます。これが主役です。で、塾がない方で言うんであれば、まあ学校でやったことの復習とか、もしかしたら受験生とかだと 1,2 年生の復習になるかもしれないんですけど、学校がある日ね、学校がある日はこれ必ずメインでやるものは学校で決めてきてください。まあ、よく言ってますけど、学校で決める。その家に帰ってきて、まあいろいろね、ご飯食べたことが終わってメインの時間になりました。そこに勉強机に座って、さあ何やろっかなって考えるのは禁止って言っちゃった。NG です。なぜかっていうと、その勉強内容を決めるって意外と時間取られるんですよ。みんな測ってごらん、タイマーで。結構かかってるから。で、考えるって疲れるんで、疲れるでしょ。体力奪われるんですよ、そこで。奪われる上に、やってて、これ調べてんだよ。何やろっかなーって。考えてるうちに、ちょっと疲れたなーって言って、LINE 見たら20分経ってるとかね。YouTube の動画1本見ちゃったとかね。これが起こり得るので、もうやるべきことは学校で決めてください。いいかな。例えばその日授業を受けてて、これを復習しよう、このページをやろう、練習問題やろう、ワークをやろう、何でもいいです。自分で細かく P 何ページから何ページまでとか、英単語もここからここまでの10個とか構わないんですけど、メインで使える時間が決まってたら、その60分だったら60分で見合う内容をここでやってください。で、塾がある方なんですけど、それはメインが家じゃなくて塾になっちゃうんですよね。これ塾プラス自分のメインは結構厳しいと思う。まあこう大学受験とかだったらね、そこまでやらなきゃいけないとは思うんだけど、高校受験とかなかなか厳しい。だから塾で受けている内容がイコールメインになります。で、そのね、寝る前に後で勉強するんですけど、この寝る前に
確認すること、メインの勉強したじゃないですか、確認することを塾で決めてきてください。塾で授業を受けてて、あ、これ確認せなあかんなって思うもの、ここもちゃんと塾で決めてくる。でこれは1個前の、塾受けてない、塾行ってない子ね、学校で決めるって言った子も関わってくるんだけど、寝る前にやることっていうのはここでメインでやったこと、これの確認です。確認をします。だから新しいことをやるわけじゃないです。ここはメインでやったこと、さっき、まあ、さっきね、何分ここで間が空いてるかわからないけど、さっきメインで勉強したことを覚えてるかなって。でこの寝る前の勉強に関してはこれは好みで分かれますけど、机に座らなくていいです。机に座ってよし勉強するぞとしなくていいです。さっきやった問題集開いています、問題見ています。例えば数学であれば解き方が思いつくんだったらそれでもいいです。英単語の暗記だったら覚えてるかなでも構わない。もしくは例えば見開き2ページ、このね開いた2ページを覚えてるっていうんだったら、まあ、10個ぐらいかな載ってるのが、それをもう開かなくても何やったっけ左上からって思い出すだけでも構わないです。しっかりがっつり勉強するとかじゃない、ただの確認です、まあ、ただのって言い方も悪いけど、これがセットだから、メインでやることが塾でもうね、塾でやるって塾の方向でやんなきゃいけないから、それがメインになってる方はその寝る前に確認するものを塾でちゃんと決めてきてください。ここで時間取らないよ、睡眠時間削られちゃうからね。いいかな、ここがまずセットと思ってください。で最初に4つ目があると、このね帰宅後メイン寝る前ともう一個あるって話をしたんですけど、それが、起きた後起床をですね、起きてすぐです、まあ、朝が弱い子とかもいると思うんですけど、実はここにも欲しい。朝早くて無理とかね、起きるの無理ってあるかもしれないけど、ここを頑張れるかどうかで結構変わります。特に暗記もの変わるよ。でこの起床後も5分とかでいいですね。女の子とか男の子もそうだけど、身支度とかもあると思うからね。だけどここをちょっと頑張る、5分でも構わない。でちなみにこの起床後の勉強は寝る前とイコールです。ここ同じにしてください。つまり昨日の夜寝る前に確認したこと覚えてるかなでいいです。単語とかもね、だから机に、これも同じ、机に座る必要はありません。覚えてるかなの確認だからすぐ終わるはず、覚えてればね、覚えてれば。だから逆に言うのは、自分がよく言ってたことなんだけど、自分でやってたことね、やってたことなんだけど、覚えてればすぐ終わるんだわ。だから長くかかっちゃってるのは自分のせいだって言い聞かせてて、だから寝る前とかで思い出す、そのねメインで勉強したことを思い出す作業も明日の朝覚えてるために頭に入れてるって意識です。そこで、確認できてれば OK じゃなくて、違う、明日の朝俺の睡眠時間を確保するために、ここの時間を削るために覚えてるんだみたいな意識でいたんですけど、まあこのね起床後に寝る前に覚えた、確認したことを覚えてるかっていうのをチェックしてください。で最後ですね、帰宅後、ここです。で先に言っておくと、この勉強スケジュールで一番崩れやすいのはここです、帰宅後です。なぜなら疲れてるから。その日の学校の疲れ度合い、まあ、部活があるないにしても限らずにね、嫌なことがあったらさ、もう勉強する気なんて起きないわけよ。帰宅後すぐ疲れたい、疲れてるし、ベッドでゴロンしたいかもしれない、風呂入りたいってなるかもしんないからさ、崩れやすいので、ここを一番ちょっと自由度を持たせます。で自分が思っているのは、例えば、ここでやりました、確認して確認して、でここでもまだちょっと不安なやつ、例えば英単語とか例えにすると、さっきね見開きで10個ありましたって、10個さ、超楽勝だったらいいんだけど、なんかあるじゃん、1個2個、あこれきついとか、数学の公式きついとかさ、理科のあの公式とかさ、あるわけよ、そういうのが。で自分の中でちょっとやばいなって思っているものは確認した方がいい。でそれも何を確認するかっていうのを絶対メモに取っておく。人間は忘れるから、簡単に忘れるから、そのねやろうと思ってたこととかメモ取っておくんだよ。でそれを確認してもいいし、例えばその起床後でねやったものが、いや結構今日いけるなと、別に確認そんなしなくても大丈夫かもって思うんであれば、そのメインでね学校でやるって決めてたものを前倒しでやっても構わないし、英単語のね、まあ、前のもっとなんだろう、昨日じゃなくて一昨日とか3日前とかにやったのちょっと覚えてるかな、パラパラって確認するだけでも構わない。で極論ね、極論本当はダメ、嫌なんだけど、極論ここは削ってもいいです。本当にしんどかった時はここはもう休憩というか休みにしてもいいと思ってる自分は。
基本的にはここのサイクルだから、メイン、寝る前、起床後っていうサイクルが大事で、そこを支えればおまけ、まあ、サブポジションよ、サブのポジションだと思ってるので、こういうサイクルで回していきます。でもしね、今までこれをやってこなかった方が実際やってみると、何を思うかって、多くの方が進まないって思います。思ってる、進まないよって、そんなんじゃ間に合わないよって思う方が多いんです。それはそうですよ。勉強時間の多くを、そのメインはね、新しいこととかやってるかもしんないですけど、進むためにやってないもんね。確認で作業いっぱい取ってるので、進まない、間に合わないってなるかもしれないんですけど、じゃあ皆さん思い出してください。今までじゃあね、勉強時間2時間あったのを、あれ、新しいことやってって定着してないんだよ。それで得点が伸びてない方が多いはずなのね。何度も言うけど、勉強は2つの側面があります。新しいことを覚える側面が1個、もう1個は覚えたことを忘れないっていう側面。覚えていくらインプットしても、テストの時に覚えてなければ意味がないんだって。得点上がらないから、それじゃ。だからこの勉強法っていうのは、とにかくテーマが忘れないなの。定着させるって、忘れないために、1回やったことを寝る前、同じ日にも確認してて、翌日にも確認する。もう3回確認してるんだわ、ほぼ半日の間にね。そうやって回していく。で、それを1回やってみたら、自分の中でね、みんながこの勉強はここの確認はいらないなとか、ここは削っても平気だなって分かってくる。これは絶対じゃなくて、俺の中で基礎なの。基本的なサイクルなの。それをみんながやってもらって、ここはこのぐらいでいいやとか、これはやんなくていいや、削っていいや、ここは新しい勉強にしようとかでも構わない。とにかくみんなが勉強したことを忘れないためのサイクル、自分の中のね、一番合ってるサイクルを見つけてほしい。それの基本的なやり方として、まずこれを大事にしてください。少しね、長くなっちゃったんですけど、まずメインね、やること、まあ、塾行ってる方は塾でやることがメインになります。基本的には、もし余裕があるなら学校でちょっと決めてください。この問題ちょっとやっとこうとかね。でも行ってない方はもうとにかく学校で決めます、その日やることは。で、学校のその日授業受けた内容でいいです。基本的にはね、受けたやつで、受けててさ、ちょっとハテナが出る時あるじゃん。この練習問題さ、いや確かちょっと怪しいなとかって思うやつは印をつけとくわけだ。で、それをメインでやる、やって、で、寝る前に確認します。で、寝る前の確認もメインでやってる時に、寝る前にこれを確認しようって印をつけるんだよ。自分で印つけて、決めていいから何でもいい、マークはね。で、寝る前にやったことと同じことを起床後にやります。起きてすぐにチェックする。机に座んなくていいからね、ここはね、いいと。で、そのサイクルが基本サイクルで、できれば帰宅後すぐにちょっと勉強する。その内容はかなり自由度が高いので、みんなに任せます。で、休んでも構わないよ。構わないけど、この4つのタイミングを勉強するタイミングだと思って、ぜひやってみてください。